1268年1月のことです。当時の朝鮮半島は高麗でした。でその高麗は完全に元の支配下に入っています。でその高麗の使者がフビライの国書、つまり外交、正式な外交文書ですね、これをもたらし我が国に何と言っていたか。モンゴルの強大な武力、これを背景に我が国に対して服属せよと要求してきたんですね。まあちょっと言葉をもっと砕けて言い方すればこういうことです。お前ら俺の家来なんかい、こういうわけですね。さあそういうふうに武力を背景に服属を要求してきた件、それに対して我が国はどのように対応したのか。当時の我が国を政治的に支配していたのは言うまでもなく鎌倉幕府でした。では鎌倉幕府は元の要求に対してどのような対応ができたでしょうか。一つ考えられるのはもうここに元に対してお手上げということで、黙って元の服属国となることを受け入れるのか、あるいは強大な元との戦い、これを覚悟した上で服属を拒否するか、まあこの2つに1つということになりますよね。ところがです、鎌倉幕府の立場からすれば実は答えは決まってたんです。鎌倉幕府という性質上、彼らは元からの服属の要求を断る以外に手段はなかったんですよ。なぜそう断言できるんでしょうかね。皆さん、鎌倉幕府ってどういうふうにして作られてましたっけ。もちろん成立は朝廷から征夷大将軍に源頼朝が任じられて名実ともにスタートしたわけなんですが、じゃあその鎌倉幕府が征夷大将軍に朝廷から任じられるぐらいの実力をつけたのはなぜでしたっけ。武力ですよね。他の勢力に比べて鎌倉幕府が強大な武力を持っていたから他の勢力は従い、で朝廷も征夷大将軍に任じた、そういう歴史がありましたよね。つまり鎌倉幕府というのはそもそも武力によって他の勢力を自分の支配下に置くことで成立していました。そんな幕府がですよ、いかに元が強敵だからといって皆さん元に服属を選び、その支配下に入るとなれば、幕府以外の組織あるいは武士団にはどのように移りますかね。まあこうなりますわな。なんや偉そうなこと言うて、鎌倉幕府は敵に対して尻尾を巻いて逃げやがったわ、こう言われるのがオチですよね。そうなれば幕府のメンツが丸つぶれになる。それだけじゃない、当然幕府の権威は失墜して以後の支配に悪影響が出るのは間違いないですよね。だとすれば鎌倉幕府には服属を受け入れるという手段は当初からありえないんですよ。でさらに付け加えれば、鎌倉幕府が何で成立したかといいますと、朝廷から征夷大将軍に任命されて成立するという事情がありますから、つまり征夷大将軍というのは幕府の大事な条件の一つなんですよ。でこの征夷大将軍がですよ、もし外国に対して頭を下げて服属する道を選べばどうなるか、実はその瞬間に征夷大将軍の権威や存在価値はなくなってしまうんです。まあこのからくりについては講座の最後の方で改めて紹介します。まあこういう事情もありましたので、幕府としてはもう服属を拒否する以外に方法なかったんですが、では当時の幕府の総責任者は誰だったでしょうか。1268年の1月にフビライが、あ、失礼、高麗がフビライの国書を持ってきました。で、同じ年の3月です。同じ年
年の3月に新たに鎌倉幕府の代表者である8代執権に就任した若者がいました。彼こそが北条時宗だったんです。でこの時時宗はまだ18歳と非常に若かったんですけども、前執権など幕府の重臣たちと協議を重ねた末、やはり鎌倉幕府としては服属を拒否する以外に方法がないということで、国書に対する返書を黙殺するとともに、ということは元はやがてやってくるであろう、そう考えた時宗は九州の御家人に対して異国慶五番薬と言います。この異国慶五番薬を課し、九州地方沿岸の警備を強化した。つまり元は服属を拒否する以上元はやってくるであろう、その備えを始めたということだったんですね。